一体何をしているのだ。あれ、寮のピーナスはずいぶん若さを主張してるのね。そうか、ここは四谷家か。昨べのあの無限のような出来事も現実なんだ。僕の白ブリーフの中の奥様とフミさんの愛劇。あの家での出来事はまるで夢のようだ。母さんは母親として振る舞い、僕も実の子として振る舞う。そしてお互いにオナニーを見せ合うという暗黙の了解。男女の関係に踏み出せない僕らができる唯一の触れ合い。母さんは僕にオナニーを見られているのを楽しみ、僕もまたそれをおかずにアフェア。二人の奏でる二重奏。それなのに予想もつかない突然の破局。りょうさん、用意はできましたか？差し押さえて何ですか？それに母さんをどこへやったんですか？あなたのお母様である辰巳まどか様は四谷昭恵様から多額の借金をされていました。そして現状の塾経営ではその返済は不可能ということになり、家に帰る時間を惜しんで金策に奔走されています。長期不在の代償としてこの家の所有権をお預かりしていますが、当方のご主人様のご好意によりりょうさんがこの家で暮らすことは許されています。そういった事情を説明するよう昭恵様から承り、私がお伺いした次第です。待ってください。何ですか？僕にできることはないでしょうか？できること？借金返済に協力したいんです。僕は母がそこまで追い詰められていたことを知りませんでした。今からでも母に甘えていた分、親孝行したいんです。だから僕を買ってください。そうですか。残念ながら私には権限がありませんが、昭恵様にお伺いを立てる機会なら作ることはできます。あら、二人とも早いのね。昭恵様こそ私の起こしに回るまでなんか興奮してしまったのか。昨夜は眠りが浅かったのよ。 Give me a good old rap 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 rap. Hey boy, help me. 今日も3発も発射したのに。ふみ、食事は部屋に運んでちょうだい。今頃になって眠くなってきちゃったからベッドで食べる。はい、わかりました。私は昭恵様の朝食を用意しますので、りょうさんは朝食をとったら庭の草取りをお願いします。スープは自分で温めてくださいね。いいですか？昨日みたいなことがそう何度もあるとは思わないでくださいね。それにしてもフミさんのあの初々しさは何だろう。30代というのにまるで女学生のようじゃないか。同級生の女子とは違うみずみずしさがある。普段は大人らしく落ち着いた振る舞いなのに、時折頬をあからめてウブな素顔を見せる。そんな姿にひどく心を動かされる。やはり外界から隔絶された中にいるからだろうか。こともあるわ。親しき中にも礼儀あり。それにあなたの目的はお金の無心じゃなくて、違うわよ。お姉様が久々に雇った新しい使用人ってのをちょっと見たくなっただけ。まあいいわ。ただあらかじめ言っておきますけど、この家の主人は私であってあなたではないのですよ。りょうさん、あなたはまだ若いのでわからないかもしれませんが、自分の主人とそのお客様の会話を盗み聞きするということは非常識と非難される行為なのですよ。あら、ふみお久しぶり。あなたには不愉快かもしれないけど、また少し厄介になるわね。そう思いまして、荷物の方はいつものお部屋に運んであります。気が利くわね。まあいいわ。へえ、君がりょう。玲子さん、りょうさんにもするべき仕事がありますので、
引き止めなさいませんように。使用人の分際で随分な口の利き方ね。あ、そっか。あなたもしかしてこの子に何か特別な感情を抱いちゃってるとか？ズボスってわけ？君ってまどかの義理の息子なんでしょ？玲子様！怖い。じゃあまた夜にね。玲子さんは母さんのことを知っている。それに母さんの名前を言う際に見せた憎しみのこもった瞳。母さんが人の恨みを買う？まさかあの優しい母さんが？信じられない。天地がひっくり返ったってそんなことは。ノックなしでも入りますわよ。あら、ちょうどよかった。ねえ、ちょっと万歳してベッドのフレームを掴んでみてくださらない？お姉様、海？それとも義理の母親のまどか？やっぱりあんたら親子ってそういう関係なんだ。まどかって相変わらず気持ち悪いの。外面は善人婦、塾では優しいまどか先生って親御さんには大評判で通ってても、うちの中じゃ自分の義理の息子と乳くり合ってる。本当にヘドが出るわ。お仕置きしなくちゃね。母さんもこの屋敷で働くことになった。金策に困り果て、熟女専門風俗店の面接を受けようとしたところを玲子さんが見つけて連れてきたのだと。この屋敷で働いて借金を返済したらいいという玲子さんの提案を奥様は何も異論を挟まず許可された。悔しいわね。愛しい息子の童貞を横から出てきたトンビにさらわれちゃって。母さん！母さん！母さん！りょう、何よそれ。隠れてるつもり？ふみさん、これは一体。海、ご苦労様。それからりょう、今日はちょっと面白い思考を凝らしてみたの。思考ですか？そう、とっても面白い遊びよ。空はこんなに晴れ渡っているというのに、僕の心は晴れない。自分自身の性衝動に身を任せて母さんを傷つけてしまったのだから当然なのだが、どんな顔して母さんと向き合えばいいのか。ただ一つだけはっきりしたことは、母さんも同じ思いを抱いているということだ。絶頂の時叫んだ母さんの言葉、僕の子供が欲しいと言ったあの言葉。玲子さんの部屋から聞こえたな。玲子さん、最初から言っておいたわよね。この家の主人は私であって、あなたではないと。だからといって、この女のことでどういう理由があろうと、この屋敷では私が絶対なのです。やだ。奥様、いいんです。私のことなら。黙っていなさい。別にあなたのためにやっているわけではありません。人間はルールがある社会的生物です。そして、この屋敷では私のルール。お姉様、まさか私にスッと牛をなんてことを。あなたはもはやこの家の人間ではありません。部内者が私の使用人に嫌がらせをしたのです。ごめんなさい。姉さんがそこまで怒るとは思わなかったの。だから許して。私はこの家の主人としてあなたに罰を与えなければなりません。りょ、服を脱いで裸になりなさい。奥様。A few moments later. ふみさん、どうしたんですか？玲子さんが奥様、申し上げにくいんですが、見回りに行った時には
すでにレイコさんの食材を振りかざしてカーテンに火を。そう。でも今となってはどうしようもないわね。待ってください。レイコさんが火をつけるなんて私には信じられません。でも私は確かにレイコさんがきっと私たちに逆恨みしてやってしまったり、昨日じっくり話し合って分かり合えたんです。長い間積もり積もった気持ちを全部吐き出して。ですから今のレイコさんは逆上してとんでもないことをするような状態ではないんです。そうだったの。まどか、あなたを信じましょう。ありがとうございます、奥様。喜ぶのはまだ早いわよ。今後あなたがレイコの面倒を見るのよ。きっと長い期間の治療が必要になるでしょう。それでもいいかしら。もちろんです。でも私にはそのお金が。妹の治療費まであなたに出させようなんて思ってないわ。それにあなたにはそれ相応のお礼もするつもりよ。借金はその中から返済していただくってことでいいわね、奥様。あれ、では後のことはお願いね。これでよかったのでしょうか、奥様。何が？レイコさんのことです。何か不満でも？決してそんなことは。レイコがあんなことになってしまったのは想定の範囲外だったけど、まどかと二人仲良く生きていけるようになったのは最良の結果だったのかもしれないわ。それよりあなたの身の振り方をどうするつもり？それはあなたはやっと四谷家の束縛から解放されたのよ。あなたが監禁部屋で必要以上にレイコを責めさえなんだのは、あなたも相当レイコから追い詰められていたからなんでしょ。そんなきついていらしたんです。そのぐらいのこと全部お見通しよ。レイコがあそこまで崩壊するとは思わなかったけれど、私には面倒見きれなかったし、まどかがついてくれるんだもの。結果的にベストなのかもね。シャワーを浴びて休むわ。ふみ、あなたももう下がりなさい。実はふみは腹違いの妹なのよ。レイコもふみ自身も知らないんだけど、レイコもあんなでなければきちんと説明しなくちゃと思っていたけれど、ふみには近いうちに話さなくてはならないわね。彼女も四谷家の中だけで暮らしてきて、私たちのために尽くしてきて、おまけに男性恐怖症で普通とは違った生き方をしてきたけれど、屋敷も燃えてなくなったし、寮のおかげで新しい自分を発見したから、これで外の世界でも生きていけるでしょ。奥様。寮、あなたもね。それじゃあ今後、奥様はどうなされるおつもりなんですか？レイコさんも母さんもいないし、フミさんや僕まで離れていってしまったら、誰が奥様のお世話をするんですか？私私にはうちよりもっと大富豪のパトロンがいるのよ。屋敷もなくなっちゃったし、当分その方のお世話になるわ。でも、それは奥様のお望みなのでしょうか？いやあね、今更そんな奥さん考え方なんてしなくってよ。